ちゃいい匂いしてますね、ここれは長崎の大福っていう、このここ美味しいんですよ。ただ不思議なことれ。に、ニンニクはい、か。なんかいい香ばしい匂いしますね。これ美味しいです。いただきます。あ、どうぞ。触っても後ができんけど。その時にほら頑張りよ。頑張りよ嫁が来てくれるし。1万円なんですか。頑張りますね。結構辛めで。美味しいでしょ。でも美味しい。はいおいしいおいしいおいしい。野菜入れて本当ちょうどいいですね。そうです。入れんかったらちょっと辛いんですよ。辛いですね。宮崎の畑ので。金の大福って大村で結構有名なんですよ。